インタビュー。今まで APU で歩いた時に問題とか何とかありませんでしたか？あ、とても快適です。そうですか。皆さん、はい、なかなか活気にあふれて、あの道とか道探すとか、他の何か問題が別に、はい、はい、ちょっと階段が狭いんじゃない？階段が狭いです。ちょっと階段狭いんじゃないですか？はい、階段狭い。手すりが欲しいです。何が？真ん中に手すり。真ん中に、あそこの階段がありますよね。あの、そして、あの、なんか端っこには、足の端には手すりがあります、はい、その真ん中の線には手すりがないので、どこの場所か言ってあげるの？あ、そう、どういったんですか？パーキングエリア、サービスエリア、サービスエリアから降りるところ、こちらに降りてくるところ。一番大変でしたね。そうそうそう、はい、あそこが狭くて、あの間隔が広いので、その間真ん中に手すりがあったら、まあ、あの若い方は必要ないんでしょうけれども、はい、あの、あった方がいいのではないでしょうか。うん、わかりました。あと他のはないですか？他にもね、はい、じゃあ、よかし